私が挑戦したジャンル形式登竜門。それでは、答え合わせをどうぞ。お願いいたします。これね。ありえないわ。そこよ。知ってますわ。これね。どうしてこれね。この程度。これね。私にかかれば。間違いありませんわ。知ってますわ。これですわ。どうです。これね。ありえないわ。これですわ。この程度。これですわ。どうです。これですわ。どうして。これね。どうです。これですわ。どうです。これですわ。この程度。これね。知ってますわ。これですわ。どうして。これですわ。私にかかれば。これですわ。私にかかれば。これね。私にかかれば。これね。ありえないわ。これね。当然でしょ。これね。どうして。これですわ。どうして。これですね。どうして。
ですわ。B ランクいつも通りですわ。このような結果となりました。正解は B ランクとなります。以上、未来読むチャレンジクイズマジックアカデミー編でした。